組をバッテンファン皆さんをしました。ヒーローインタビューです。今日のヒーローは先発して7回128球終わった日程の堀本投手です。はい、ピッチングです。さて、今日のゲームなんですが、まず日向打線が3点を取ってからのマウンドということになりました。どんなことを考えて相手にやったんでしょう。まあ、前回は失敗に失敗してしまったので、今日のピッチングを振り返って、高いところはどんなところでしょうか。要所要所でしっかりと三振取りましたし、またのご来場、お待ちしております。ありがとうございました。